他にございますでしょうか。BS のものです。衆院選は27日間というので、日程が出てきていて、また兵庫県知事選の方も11月17日というような日程が見えてきました。少し時間が空いているとはいえ、二方面作戦的に維新としては展開をしていかなければいけないような方も出てくるのかなと思います。この日程感覚への受け止めですとか、課題として今見えていらっしゃるようなことがあるか。選挙にかかる費用という観点からすると同日にできないのかなというふうに思うんですよね。10月27日でも難しいですよね。やっぱりその十数億かかるということですし、わずか1ヶ月も経たないうちにもう1回選挙があるということですから、本当にできないのかちょっとよく考えてもらいたいな。できないですかね。もう決まってしまった。じゃあ決まってしまったら僕はもうコメントする必要がないというか、コメントしてもあまり意味がないかもしれないですけど、選挙管理委員会の方からは発表として出てしまって、出てしまって言ってる、はい、でそれに対してならその決定事項ですよね、はい、決定事項だったらもうそれはもう当然その選挙認定に基づいて、だからそうなってくると、衆議院選挙終わった後直ちに兵庫市に知事選挙の告示ということになる、んですので、そこは当然維新の会としてどうするか、今兵庫県議団でしっかり練っているところだと思います。